お子さん、キャッチャーはあのクーさんから受け取りますんで、お願いします。キャッチャーよ、やっといじゃん。キャッチャーワンダンジー先生、オチョーファイナー、アーチョーファイナー。接下来将邀请世界拳击老王王贞治先生致辞，欢迎您。邀请昆师前去观音。首相台北市長ミスターブラッカリ、アジア野球連盟の副理事長、本当に熱い思いを語っていただきまして本当にありがとうございました。今ここに立ちまして35年前に東京ドームができた時、そのグラウンドに立った時に足が震えたことを思い出しました。今多分台湾代表チームの人たちも同じ思いではないかと、そのように思います。野球はやる場所によってレベルがガラッと変わります。小石が散らばっているような野球場ではそれなりの野球しかできません。この台北ドームを見てものすごい将来に対して明るい希望を持ちました。このグラウンドでプレーする選手たちは今までとは全然違った思いを持って試合に臨むと思います。このアジアで一番、東京ドームにも福岡ドームにも勝る素晴らしいドームで試合ができるということは、台湾チームの選手はじめまた外国から来られるチームにとっても一生の思い出になる瞬間ではないかと思います。明日の試合ぜひ頑張って韓国チームに勝ってください。台湾野球の歴史がまた大きく変わろうとしております。私の希望は3年後の WBC で日本チームと台湾チームが手を携えてアメリカロサンゼルスへ乗り込むことです。どうぞ私の望みを叶えてください。台湾の野球ファンの人も待ちに待ってると思いますので、ぜひぜひ実現してください。台湾野球に栄光あれ。再次的感谢奥桑，也感谢副理事长。